こんにちは、こじこじです。今回は新春の参考レアもの福袋もといジャンク袋に入っていたこちら、トラベリングデータレコーダー。日本での商品名はミラー型360度全方位ドライブレコーダー。動作確認検証を行っていきます。こちらの商品ジャンク袋から出てきたということで、返金返品不可、保証なし商品となっています。それでは開封していきます。じゃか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 、じゃん、おいしょっと、おー、ちゃんと入ってる。しかもなんかかなりいい感じの入ってますね。これは期待できそうです。以前にも参考レアもののね、福袋開封したことがあるんですけども、中身の入っていないね、箱だけが入ってたことがあったので、今回もちょっと不安でした。ただおー、すごくいい感じの商品入ってます。かなりいいですね。これ期待しちゃってもいいんですかね。本体以外の付属品としましては、シガーソケットからの電源ケーブルとゴムバンドですね。多分こちらのゴムバンドはドライブレコーダーをね、設置するときに使うものだと思われます。ただなんかちょっと付属品ね、少ないなといった感じがあります。説明書もついてきていないので、付属品が足りないということでジャンク扱いなのかもしれません。それでは動作確認していきます。とりあえず室内なので、まずモバイルバッテリーをつないで、こちら動くのかね、確認します。それでは電源を挿しまして、電源、お、来ました。電源オンしなくても来た、来ましたね。こんな感じですね。ウェルカムということで、おお、360ということでね、360度カメラってことをちょっと自己主張しすぎな感じもなくはない気がします。はいはい、ということでね、こんな感じで動き出しました。ちょっと録画モードなので、録画モード消します。で、こちらの使い方としましては、今ね、こういう風にね、ミラー上に何ですかね、あの画面出ちゃってるんですけども、こちらのボタンを押すことによって、はい、ミラーとしてね、使うことができます。はい、ミラーとして使えます。で、画面をタッチすると、はい、このようにね、カメラに映っている映像を出すこともできます。モードとしましては、はい、4つありまして、ワイドアングルモード、球面モード、おっと、いっちゃった。フロントバックモード、マルチウィンドモードの4つとなっています。ただ、どのモードで撮っても出力されるファイルは同じなようです。専用のソフトを通して見ることによって、前後左右、前後、ワイドモードで見ることができるようです。それでは早速ね、車に取り付けたいと思います。それでは、360度全方位ドライブレコーダー取り付けていきたいと思います。こちらの取り付けには、このようなね、ゴムが必要なようです。それでは取り付けていきます。このような感じで、はい、ミラーにかぶせて中心をね、合わせる感じで、このね、後ろにフックが出てるので、このフックにゴムをかけて、下もね、フックにゴムを留めるだけですね。同じく反対側もこちらにフックがあるんですけども、このフックに、はい、ゴムかけて、下側の方が見やすいね、フックこちらにね、かけるだけで取り付け完了となります。録画したファイルを直接パソコンで開くと、このような画面になってしまいます。ちょっと何が映したいのかわからないような映像になってしまいます。付属のソフト BC を使って録画したデータを再生しますと、このように前後左右、そして前後前だけワイドに見ることができます。一つの録画データに様々なね、形のデータが入っているようですね。これはかなり便利です。ただ、ソフトを使わないと全て見られないというのは、ちょっと使い勝手が悪いんじゃないかなと思われます。ということで、無事に動作確認できました。実は1週間前ぐらいから車につけてね、ずっと使っているんですけども、問題なく安定稼働をしています。かなりね、当たりの商品引けたんじゃないかと思います。ちなみにモノダスという雑誌、こちら2018
ベスト700なんですけども、こちらにドライブレコーダーの、ね、項目がありまして、こちらに A 評価からだんだん E 評価つくんですけども、参考の360度全方位ドライブレコーダー、同じ型番の商品かちょっとわからないんですけども、 B プラスというね、かなり高い評価をもらっていました。なのでね、それなりにいい商品なんだと思うんですけども、ただソフトを使わないと前後左右のね動画が見れないというのがね、個人的に少しね不便かなと思います。4分割でね、そのままね動画ファイルに出力してくれたらね、かなり便利なのになーなんてね思っています。最後までご視聴ありがとうございました。新春に開封した福袋、もといジャンク袋に入っていたねジャンクがまだたくさんあるので、来週以降もジャンクの動作確認修理などをねしていきたいと思います。こちらの方にね動画もあるので、よかったら見ていってください。皆さんまた見てくださいね。バイバイ。